こんにちは、ヌヌスです。このチャンネルでは日本で出版されていない洋書の内容を紹介したり、海外の著名人のインタビューでの日本語にまとめて発信したりしています。今回の本はシンギュラリティ・イズ・ニアっていう2005年の書籍で、テクノロジーの進化とかが新しいこう段階にどんどん近づいているかっていうのを示した本になります。で、結論、2029年までにコンピューターっていうのは人間よりもどんどん賢くなって、論理とか数学っていう領域だけではなくて、人間を全ての領域において凌駕することになりますっていう内容なんですね。で、著者のレイ・カーズ・ワイルって人は Google の発明者で起業家でもあります。で、彼は人間とテクノロジーっていうのが統合された未来に取り組むために多くの本とか論文を書いている人で、1999年に全米技術勲章っていうのを受賞して、長年にわたって20の名誉博士号と3人のアメリカの大統領からこう表彰されている天才と呼ばれている人で、シンギュラリティっていう理論っていうのは彼が最初に提唱したとされています。で、まずみんなに質問なんだけども、マトリックスを見ている人で、主人公のネオは脳にプログラムっていうのをどんどんアップロードして、すぐにこうカンフーとか柔術を知ったような状態にアップデートされます。で、こういった遠い未来をこう彷彿させるような瞬間に向かって、テクノロジーっていうのはどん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 早く進化しています。こうほんの数十年間の間に技術の進歩によって、人間の生物学的なこう制約っていうのをこう超越して、こう老化してしまうこととか重度のその病気っていうのを克服できるようになると言われていて、この新しい世界ではプログラミングっていうのを人間の脳にアップロードすること、それがこうまあ日常の光景になってきますよっていうのを著者は述べています。 DNA コンピューティングっていうのがもう間近になってるよっていうのを著者は述べていて、コンピューターっていうのは急速にこう進化しているんだけども、その中で進歩している理由としては、どんどんサイズが小さくなってくるシリコンコンポーネントっていうのがあるんだけども、それのサイズがどんどん小さくなって、パフォーマンスっていうのがどんどん上がってるとされていて、そんなシリコンにも限界っていうのがあると言われていて、非常にこう薄いシリコンコンポーネントだと漏電してしまって、配線されたチップがこう厚くなりすぎてパフォーマンスが下がってしまうとされているんだけども、こういった問題っていうのに対処するために新しい技術っていうのがすでにこう準備されていて、その発明の一つとして、コンピューターの計算スピードっていうのを高速化させる発明であるナノチューブテクノロジーっていうのがあって、このナノチューブっていうのは炭素原子っていう、こう素材から作られた技術で、実際そのコンピューター科学者のピーター・バークっていう人は、ナノチューブを使った新しいコンピューターのその理論的な速度制限っていうのは、今までのコンピューターの100倍速くなってきますよと述べていて、まだその最初の段階なんだけども、この DNA コンピューティングっていうのはコンピューターの未来を変えると言われている存在で、DNA コンピューターの大きな利点っていうのは、驚異的なメモリの容量で 1cm×1cm の範囲で、 CD があった時にその CD が1兆枚の情報っていうのを格納することができると言われています。ただし、どんなにこうコンピューターっていうのが進化しても、一般的なその考え方とか理論として、コンピューターにはその人間のような意識を持つことができないですよって言われているんだけども、この理論っていうのは一般的に思われているよりも早くこう変わってしまう可能性があるとされていて、コンピューターサイエンティストっていうのは、コンピューターが人間のこの独自性、人間らしさっていうのをこうエミュレートする方法っていうのを常に探していて、例えば人間のその脳の働きっていうのがあった時に、脳の働きっていうのをスキャンするそのデバイスっていうのができたら、科学者っていうのは独自の感性を持った人間らしい行為を人間が行った時に、脳がどんな風に動作するかっていうのをコンピューターのその数式にこう変換することが可能になります。例えば科学者っていうのは人の表情をこう観察したりとか、文章をこう読んでる時とか、感動するような映画っていうのを見た時に、どのようにその脳内のニューロンっていうのがこう動いているかっていうのをこう追っかけることができますよと。で、2030年までにこういった発見っていうのは、コンピューターのその科学者にとって人間の脳っていうのをこうリバースエンジニアリング、人間の脳の動きっていうのをコンピューターにこうどんどん鏡のように映していくってことが可能になりますよと。つまりこう人間のように意識っていうのを持ったコンピューターっていうのを構築してプログラミングができるようになります。つまりこれが真の人工知能の登場であると著者は述べています。そのようなコンピューターの進歩のメリットってのをこう受けるのはマシンだけではないと言っていて、人間にはどんな利点があるかってのをこれから説明していきます。一つ目ってのが、遺伝病ってのはもう過去のものになりますよと。で、遺伝子治療ってのは何十年にもわたってこう話題にされてきているんだけども、まもなくその遺伝子治療ってのが当たり前のような状態になりますよと。で、一つの方法ってのは、そのウイルスってコロナウイルスみたいな感じで、その害があるものって感じなんだけども、害のないウイルスっていうのを作って、その遺伝子ってのを人の細胞の中にこう注射で導入することによって、問題のあるその遺伝子ってのを健康な遺伝子にすぐに置き換えることが可能になると言っています。で、このウイルスを一種のその遺伝子のタクシーみたいな感じで利用することによって、ウイルスが持ったその遺伝子っていうのを治療の遺伝子へとこう交換することが可能になりますよと。で、こういった遺伝子治療っていうのは注射を通して多くの病気をこう治すことに役立っていきますよと。がんのような大きな病気の場合、遺伝子のその損傷とか変化によって引き起こされる可能性が高いとされているんだけども、遺伝子治療が始まったら、ウイルスっていうのをこう血液に注入して、細胞に治療用の DNA っていうのをいい意味で感染させることができると言っています。で、次にポリ3.0っていうのが起きると著者は述
めていて、網膜インプラントとか脳の神経の電子化って聞くとまるでこう SF の小説のように聞こえるかもしれないんだけども、実際に私たち人間っていうのはすでにサイボーグになるような道っていうのをどんどん進んでいますよと言っていて、2030年代の後半、この時までに人間の臓器の多くとか体のパフォーマンスっていうのが大きくこう向上するような力を持った電子の機械デバイスに置き換えられる可能性があると言っていて、ここでもさっきちょっと言ったその DNA コンピューター、ナノロボットっていうのが再び登場していて、心臓とか肺とか血液とかっていうのにこう人間っていうのは酸素をどんどん送って、で二酸化炭素っていうのをどんどん外に出していく、こういった機能っていうのはナノロボットにどんどん置き換えられていくと言われていて、これによって呼吸をすることなくてこう15分とか20分間水の中で泳いだりすることが可能になると著者は述べています。同時に人間って栄養が必要だと思うんだけども、その栄養素っていうのをこう細胞に送るためのナノロボットっていうのが出来上がっていて、その結果人間っていうのはビタミン欠乏症になったりとか肥満でこう太りすぎたりすることっていうのはなくなるとされています。で3つ目っていうのが、人工知能と人間の知能っていうのは融合することによって人間っていうのは今までよりも超スマートになってきますよと。脳とコンピューターのこのインターフェースの開発っていうのが進むにつれて、 AI と人間の知能の境界線っていうのがどんどん今までよりも曖昧になってきますよと著者は述べていて、コンピューターのメモリチップで脳をこうどんどん強くしたりとか強化する場合でも、マトリックスの映画のようなそのシミュレーションされた仮想現実に接続する場合でも、強力なその脳のコンピューターインターフェースっていうのが必要なんだけども、世界中の科学者っていうのはすでに脳とコンピューターインターフェースの新しい可能性っていうのはもうすでに模索していて、ドイツの半導体メーカーであるインフィニオンっていう会社は生きてるその神経細胞に対して直接こう接続できるニューロチップっていうのを作っていて、このチップっていうのは約1万6000個のセンサーっていうのを使って、一度のそのコンピューターのチップで起きた電子信号っていうのを脳に反応させて、どのような反応が起きるかっていうのを実験しているんですね。脳のニューロンとそのコンピューターのチップの相互作用の将来について、こういったところからどんどん可能になっていくとされています。でそのようなインプラントのような実験によって、人間っていうのは信じられないほど現在よりもスマートでインテリジェントな存在になるとされていて、メモリチップっていうのを必要して人間のその長期記憶っていうのを大幅に拡張することができると著者は述べていて、つまりこう思いのままにこう情報っていうのを常にこう記憶として思い出すことができるので、あとちょっとだけどこう思い出せないみたいな状態っていうのはこれによってなくなります。で2030年の終わりには、脳っていうのはこうナノロボットを使用してインターネットに脳内で接続して知りたい情報を一瞬でダウンロードするようになります。これがマトリックスの世界のこうネオがカンフーをこう知ってる状態になるとかなり近い状態かなと著者は述べていて、そしてその後何が起こるかっていうと、2045年頃ついにシングラリティっていうのに人間は到達します。2045年以降、世界っていうのは本当にこう奇妙な光景になると著者は述べていて、機械っていうのはその人間よりもすでに早く考えてコミュニケーションもできるようになっていて、人間ってその内容っていうのをその理解することが追いつけなくなりますよと。で2045年までに脳インプラントのおかげで人間っていうのは非常にこう頭は良くなって、急速にこう人間自体も急速に進化する世界になることにはなるんだけども、一方で最も可能性の高いシナリオストーリーとしては、ナノロボットがどんどん自分でクローンを作ってしまう、まあ、ターミネーターじゃないんだけども自己複製する能力が含まれていて、例えば仮にこのナノロボットっていうのがウイルスに感染してしまって急に破壊的なそのロボットになって自己規制するような能力っていうのがなくなってしまうことによって、最悪のシナリオとしてはそういった悪いものに感染したナノロボットっていうのが今のそのガンのようにこう振る舞い始めて、無制限にクローンを作った場合っていうのは地球上にある資源っていうのをそれによって食い尽くしてしまって、結果として人間がこう滅亡してしまう可能性っていうのはありますよと。なのでこういった怖いシナリオもある一方で、まあ、今日の本のまとめとしては、今後数十年間にわたって人工知能っていうのは人間の生物学的なその知能っていうのを大きく超越することでしょうと。しかし人間っていうのはこう人工的にインテリジェントになる一方で、 AI によってコントロールされる領域っていうのはどんどん広がっていきますよっていう怖い部分もありますっていう理論でした。で自分自身はこれを読んで、様々な知識とか経験っていうのをこう一瞬でダウンロードできるマトリックスのような世界っていうのはワクワクする部分がある一方で、自分でこう考えて行動するとか、自分のその生き方についてこう深く考えて自分で物事を考えるみたいなアナログであることの利点っていうのはどんどん時代とともにこう失われてしまうのはこう寂しいなと感じる部分もありましたが、皆さんはいかがでしたでしょうか。と皆さんのコメントも見るのも楽しみにしておりますので、ぜひコメントの方よろしくお願いいたします。それでは今日はこんな感じになりますが、また次回お会いできるのを楽しみにしております。それではまたね。